君は伝説の中にいる。さあ、どの海の底でもあなたは負けることはない。私は信じています。海の世界、海底を支配する海王ポセイドンが現代によみがえり、マリーナ・ジェネラルを従えて地上界をも支配するべく冷酷な戦いを開始した。全世界に降り続く豪雨を止めるべく、メインブレードウィナーに入ったアテナを救うためには、世界の7つの海を支える7本のマンモスピラーを倒さなければならない。急げ、アテナのセイントたち。キュラを破り、次のマンモスピラーへ向かうシュン。だが、柱の前にたどり着いたシュンが見たものは、あえなく地面に倒れる氷河とセイヤの姿だった。無防備な状態から一撃で倒されている二人の様子を怪しむシュン。その時、突然背後に強大な敵の気配が感じ取られたのだった。シュン、遅くなってすまなかったな。あ、一気兄さん、さっきの気配は兄さんだったのか。やっぱり来てくれたんですね。うん、ん、チェーンが激しく反応している。この男は兄さんなんかじゃない。正体を現せ、マリーナ。アンドロメダのチェーンに救われたな、坊や。俺は南氷洋を守るリムナデスの母さん。氷河と聖夜をやったのはあなたか。その通り。氷河にはカミュー、聖夜にはマリンと姉の幻影を見せて気を許したところに一撃食らわしてやったのよ。倒れる瞬間のあいつらの顔ったらなかったぜ。まるで何が起こったのかわからないって目をしてな。きっとあの世に行った後も考え込んでいるんだろうぜ。涙を流しながらな。黙れ、許さないぞ、リムナデス。まだわからないのか。力だけじゃ何も変えられないってことを。さあ、お前の心も刈り取ってやるぞ。ファイト、サラマンダー。それであるという以上に神聖な存在だったんだ。神が生きているという時、神がどんなに喜んだだろう。クールに振る舞っていたあの男もボロボロに泣いていたぜ。セイヤだってそうだ。幼い頃生き別れになったお姉さんの世界的な喜びは計り知れないものだっただろう。サラマンダー、とても幸せそうな顔をしていたぜ。よかったじゃないか。幸せな気分のまま死ねて。サラマンダー、心の奥底にある大切なものを幼い姫で引きちぎったら容赦しない。おかねえ顔をしてやがる。できない、できるのか。ネビラチェンジ、敵が何光年先に隠れていようと何に見つけ出す、逃げ切ることだってできない。優しいシュン君、俺にとどめがさせるのか。できる先はあなたになる。ああ、キグナスやペガサスの後を追わせてやるぞ、アンドロメダ。もう俺の真の姿を見た以上、死は確実だぞ、アンドロメダ。僕は怒ってるんだ、リムナデス。この僕があなたを倒してみせると。帝王、ウィナー。誰も傷つけたくないの。これでいいんだ。
引き死に勝るチェーンの力だが所詮は無駄なこと。お前はあの二人以上に情に流されやすい性格だ。敵に対して非情になりきることなどできない。ましてやこの兄である一騎を倒せるか。またしても兄さんの姿に。どうしたというのだ、シュン。この一騎、チェーンを抜けるのか。黙れ、リムナリス。やっぱりできない。敵だと分かっていても、兄さんの姿をした人間にとどめを刺すなんて、僕にはできない。シュン、それでこそこの一騎の弟だ。褒美に苦しまずに殺してやるぞ。これで三人片付いた。二三。上ごとに兄の名を呼ぶか。軟弱なやつめ、お上際よくとどめよう。ん、うお、誰だ。今俺に剣圧を放ったのは。姿を見せろ、卑怯者め。人の心につけ込んで汚い勝利を収める三下が他人を卑怯者呼ばわりするとは少子千万。この恐ろしく強大なコスモは何だ。お前は一体何者だ。お前ごときに名乗るほど安っぽい名は持ち合わせてはいないが、倒された相手の名も知らずにあの世へ行かせるのもまた不憫。耳の穴をかっぽじってよく聞け、俺の名を。お前はフェニックス一騎。地獄の果てよりまたもや舞い戻ってきたわ。このケスが地獄に送り、はいと。地獄から舞い戻ってきただと。興味があるならお前にも地獄を見せる。だって、ここまで持ってくれた以上だ。俺の送り賃はとてつもなく高くつくぞ。なんて攻撃的な腰を。本当にブロンズセイントなのか。どうしたリムナです。まだほんの小手し。ここからが本番だ。我が友に与えた苦痛を何倍にもして返してやるぞ。これは氷河の魂を傷つけた分だ。まだまだこんなものでは終わらんぞ。愛が汚れるわ。本気を出すべきだったか。これで最後だ。我が最愛の弟、シュンの清らかな心を傷つけた罪は一番重い。お前にこの俺のとどめがさせてたまるか。さあよく見ろ俺の姿を。これがお前の心の奥底に大切にしまわれている人間の姿だ。これでもうお前は俺に指一本触れることはできない。そうでしょ兄さん。
なるほど、大した手品。人の良い聖夜たちがあっけなくやられたわけだ。だがこの一気には通じぬ。いや、さ、最愛の弟にとどめを刺すとは。お前は人でなしか。バカめ、目の前に本物のシュンがいるのにそれに化けて何になる。しかしたとえ偽物であれ、最愛の人間に躊躇なく手を下すとは、お前には人間の情愛も涙もないのか。少子、お前が愛や涙を口にするな、愛が汚れるわ。だが確かにお前が言うように、この一気愛も涙も塔に捨てた男なのさ。くそー、うん、これは一気の胸の最も深い奥底に、この少女の名はエスメラルダ。お前の修行地デスクイン島の唯一の心の安らい。あと数秒早く気づいていれば、この少女の幻覚でお前を葬ってやったものを。だが一気を、最後にお前の甘さを見せてもらったぞ。愛も涙も捨てたと言いながら結局は捨てきれぬ。お前こそ少子。確かにお前がエスメラルダに同化していれば俺がやられていただろう。だが一気、キキ、ライブラのクロスを俺に貸せ。リュムナですよ。お前は愛と涙が人間の弱点と言った。その愛によって人は限りなく強くなることもできるの。俺もかつては忘れかけたことだがな。